たまたまちょっと配達業者がなくて、で築地に行った時に沢井さんから「もしかして三輪さん?」って言われて、で運送屋探すからうちと一緒にやりましょうって言ってくれたのが始まりで、で沢井さんがいろいろ紹介してくれて、山幸さんとか連れてってくれて、串田さんなんかとはもう昔からおつむ水産の時から知ってるんで、その上だった人がうちによく来てくれてたんで、それでいい魚が入るようになってますね。最近ものすごい思い入れのあるネタで納得いく仕上がりができて、産地とサイズと火入れと全部こだわった煮ハマグリです。推しのネタ、推しの料理を教えてください。特にやっぱり今時期もすごく旬ということで、やっぱマグロ、津軽海峡のマグロをメインにこの時期は仕入れるんですけども、これはやっぱり一番召し上がっていただきたいなと思っているネタです。いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。どうぞこちら。宇都宮駅からタクシーで約10分。地元はもちろん北関東や東京からも美食家たちが訪れる知る人ぞ知る名店、銀座のスター店が使用するレベルの魚を豊洲市場の最高級仲卸から仕入れており、食材レベルが異次元。大阪や京都の日本料理店で修行を重ねた若き大将が割烹テイストの上品なつまみと砂糖不使用の赤酢シャリで江戸前寿司を織り交ぜて提供しています。おまかせは税込み16,500円、22,000円、33,000円の3種類で、14台を中心としたプレミアム日本酒のラインナップも凄まじい、北関東屈指の最高級なおまかせ体験を提供してくれる隠れた名店です。そうですね、主原料が赤岩町お町っていう、お米を主原料にした、ビールになってます。米のビール。お米のビールですね。珍しいですね。じゃあ改めて大将よろしくお願いします。よろしくお願いします。いただきます。うわ、何このビール。なんか酸味がありますね。そうですね。はい。てかビールじゃないよこれ。本当にシャンパンみたいに軽く飲めて、なおかつシャリの酸ともすごく合うというところで、はい。ではこちら本日の先付けですね。11月に解禁になった、松葉のメスセイコガニ、はい。で、セイコガニの塩茹でとセイコガニの殻からじっくり煮出して取った、カニのお出汁です。うまっ。うわ、たっぷり。いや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 、なんかもう1品目からこんなん出されちゃうと、ちょっとこの後大丈夫ですかって思っちゃうぐらい贅沢ですね。やばいっすこれ。いやちょっとうまい、うますぎる。これちょっと本当スペシャルですね。ありがとうございます。本当に美味しい。ありがとうございます。丸いっていうか優しいですね。そうですね、はい。もう本当継ぎ足し継ぎ足しで、はい。まあ簡単にざっくり言っちゃうと、辛口なんですけれども、どんなお料理にもつまみのお刺身にも合うし、握りで飲んでいただいても合うお酒だと思います。植木茂之です。1994年生まれ、今年31歳、栃木県出身です。もともと実家が日本料理っていうこともあって、私は最初高校卒業して、もう卒業式の次の日には京都に行って、京都駅のすぐ横のホテルの中にある日本料理のお店で修行してました。18歳から24までですね。食感が最高すぎる。食感最高です。ありがとうございます。口に吸い付いてきますね。若干寝かせたいっていうところで1日半から、2日寝かして、だいたい2日目3日目で使い切るような仕立てにしてます。縁側に関しては軽くほんのり昆布の香りつけて昆布締めにしてます。今日はそのカツオが入荷なかったので、ちょっと焼いとガツオですね。スマと呼ばれる。ってことは九州ですね。はい。みりんと酒を煮切って醤油を合わせたものになってます。
腹側です。すごい美しい色。本当1、2分ぐらいですよね今つけてたのは。あ、そうです。はい。ごめんなさい、ちょっとどちらのサワラですか今日プレミアムっていうのは。鳥取県のサワラになります。大きいですね。そうですね、はい。油もいい感じに噛んでて。ちなみに蘭亭さんはこういう白身系とかは豊洲のどちらから引っ張ってきてるんですか？そうですね、豊洲の大力商店っていうところがあるんですが、その沢井さんっていう方にお願いして主に仕入れをしてます。いわゆる俗に言う沢井スペシャルってやつですか？こちらが沢井スペシャルになります。いやでもシンプルに物のクオリティが高すぎるのでお刺身自体も、はい、もちろん手当てはしてもらってるんですけど、シンプルな刺身がもう圧倒的に美味しいです。ありがとうございます。鳥取のプレミアムですね。鳥取のプレミアムです。やっぱりうちはいい魚使ってるんで塩で食ってくれっていうなんかそのメッセージ性を感じるんですけど基本的にお寿司もお醤油のものが多いので、ここは物もいいですからお塩で召し上がっていただく方が合うかなというところで。いやもうやばいっす藁の香りとサワラ本来が持ってる油の甘い香りというか色気というか、はい、この後半の余韻のパワーがすごいっすねこのサワラ。寿司割烹蘭亭さんへのアクセス方法を教えてください。はい、宇都宮駅 JR 宇都宮駅からですとタクシーで約8分から10分ぐらいの場所に、ちょっと駅からは少し離れてるんですがところにあって、東武宇都宮駅っていうところからですと歩いて5分ぐらいのところにございますおまかせコース3種類基本的にやっております。1万5000円、税抜きになっちゃう1万5000円のコースと、2万円3万円の、コース3種類あるんですけども、1万5000円と2万円の、大きな違いは、ウニのが入るか入らないかっていうところの違いと、3万円に関してはその日入ってるスペシャルな食材を入れてコース作っていくっていう形になります。予約方法は、ネットからのテーブルチェックというものと、あとは直接お店にお電話いただければ。はい、ちょっと待ってください。ちょっともうなんすかこれモンスターじゃないですかじゃあちょっとせーのいやーすごい。ちょっと待ってくれよ。これは決してその特別に撮影用に仕入れたってわけじゃなくて、この時期いいのがあれば本当こう大きいのを仕入れるのは蘭亭さん普通。そうですね、はい。もう少し大きい個体になるとそれこそ沢井スペシャルなので半身は銀座の新井さんとか春高さんに行ってる残りの半分をもらうことが多いです。でもそれぐらいの本当最高峰の白身。最高峰ですね。はい。それが宇都宮にも届いてるとは知らなかったですすごいお店だ。もう大きければ密室が必ずいいというわけでもないわけでもないです。はい。九州がクエ有名なんですけども、特に三重とか京都とか小田原とかあっちのクエの方が身の味わいがものすごくクリアというか、魚でいうちょっと獣感の香りが薄くてものすごい味自体が美味しいというところで、京都とか三重のを産地のものを特に狙って仕入れております。三重県産のクエの酒蒸しでございます。うまっ、うまっ。ちょっとこの皮ぎしというか、はい、コラーゲンっぽいところプリプリのプリプリのところ、はい、めちゃくちゃうまい。ありがとうございます。うまっ。これほうれん草ですか？こちらは豊洲から仕入れてるんですが、西の今日はクエなので京都から京都産のほうれん草でございます。やばいってこれマジでうまいっすねありがとうございます三重のクエに三重の仕込ではこちら今焼き物をお出ししている本シシャモの一夜干しですね。詰まってますね。はい。わあ、卵入り。ガリは結構塩辛系ですね。
はい塩辛いから甘くないですね。お米は、秋田小町と国産米のブレンド米になります。で寿司酢の塩梅はまずお酢は何を使ってらっしゃる？お酢は、横井醸造さんの赤酢2種類と、三塚の山吹を、1種類ブレンドした3種類ブレンドの赤酢になります。赤酢3種類赤酢3種類で、そこに塩砂糖。塩のみです。もうじゃあ完全江戸前のシャリって感じなんですね。完全に江戸前のシャリです。いやすごい、やっぱ色がまずすごいのと、最初お米ここに入れてお酢やってパサパサパサってやったじゃないですか。その時に僕の印象ですけど、お米結構固めの感じなのかなっていうか。そうですね、はい、お米は口の中で一粒一粒感じていただけるようにちょっと固めに炊いてます。もうお米の粒感もすごいありますね。なんかお酢は赤酢何使ってらっしゃる？横井さんは、江戸丹念酢と茜のブレンドです。茜って初めて聞いたかも。ものすごいすっきりしてて色の濃い赤酢になるんですが、ちょっと赤酢の主張を出し色で主張を出したくて、それをちょっと塩梅で入れるように。意外と優しいっていうか。そうです、はい、茜はどっちかっていうと味わいよりも色味をつけるために入れて、これをもうずっと約6年ずっと本当に塩のグラム酢の本当何 cc っていうもう全部計算して約6年かけて作ったシャリになります。ちょっとあえて中積みサイズが好きで、ちょっと前の時期にはなるんですけど、中積みのサイズそれをあえて仕入れて、いやまだ握り食べてなかったんですもんねこのおつまみのクオリティでやっぱこれだけの満足度ってすごいことだなって思います。ちょっと大きめの小肌ですね今日は。そうですね、はい、小肌の一つ上のサイズがあるんですが、ちょっと中積みに近い油の結構しっかり噛んでるところに似てます。ちょっと大きめの小肌を半身サイズで。半身サイズで、はい、1貫目小肌いただきます。これは、今日で3日半ですね。ありがとうございます。でも噛めば噛むほど小肌の脂がかなり出てきますね。そうですね、食べ終わった後のこの心地よい酢と塩と小肌の脂とシャリの酸味と、はい、この余韻で日本酒が進むって感じですね。別の個体ですか？そうですね、個体は別の個体で、サワラ自体のふっくら感とこの漬け地による醤油のちょっと濃いめな感じというか、今ちょこちょこ出てきてて、基本的に旬は春になります。味もそうなんですけど見た目もちょっとやみつきになってくるというか、だいぶ慣れてきたというかありがとうございます。ちなみに14台で本当に超プレミアムのラインナップでいうと、何が高いやつ特になんですか？特には龍泉っていうものがあるんですけども、龍に泉、一切角がないですね。そうですね、角がなくてもうまみ甘みがはい、ふわって広がる。こちら天然のトラフグの白子になります。大きいですね。これもどういう効能があるんですか？炭で火を入れるのは。やっぱりその中がふっくらしますよね。こちらも豊洲では有名な串田水産の串田さんからその日いい白子をいただいております。天然トラフグ白子塩焼きです。シンプルにもう炭で焼いただけです。もう基本的に串田社長にお任せなんですけども、基本的にいい白子っていうのはやっぱり切り付けした時にだれないでパチッと張りがあって、かつやっぱりものすごい味わいは濃厚で癖がないっていう。白子ってやっぱそのこってりしたクリーミーさがもちろん良さでもあると思うし、はい、それが好きな方多いと思うし、この白子も決してクリーミーさないっていうわけじゃないしクリーミーなんですけど、もはやあっさりしてますねありがとうございます。スミイカですか？スミイカです。かなこに入れるんですね。ちょっと結構包丁入れる。あえてかなり細かめに包丁入れてます。今日どちらのスミイカなんですか？こちらは鹿児島の泉です。ブランド産地ですね。はい。甘さとシャリとのバランスというかで細かく入れるようにしてます。新感覚のスミイカです包丁入れてるんですけど、
でもやっぱりサクッと感はその角と角の部分で、コリッと感はあるんですよ。表面積が大きくなってる分、でもその噛むとちょっとネトっていう感じが出やすいというか。ちょっと赤黒いですよね。そうですね。閖上、あと宮城でもう一つ綿の葉という産地ありますけれども、若干赤黒いっていう感じ、香りは抜群にいいです。もう営業直前までは血水につけて剥いた状態で、そこから営業始まってからバーッと開いて塩で揉んでるんですけど、そこでかなり締めてます。今シーズン一番締まってる赤がですね、食感が。江戸前のことは全くわからないところから、始まって今に至るって感じです。自分に務まるかなとかで、日本料理がベースにあるところでお寿司って全く違うことは分かっていたので、関西のお寿司とも違うし不安の方が大きかったです、今やってみてお寿司の道はどうですか？語弊なく言うとなんですけれども、日本料理やってる時よりもはるかになんかこう楽しいし、なんかお客様の反応をやっぱ直に見れたりとか、お寿司のお修行してこなかったからこそ、なんかいろいろ自分で考えて、今まで教わってやる料理だったのが自分でこうした方がいいんじゃないのかなとか、こうしたらもっと美味しくなるんじゃないのかなとか、お客さんにもうちょっと寄り添えるんじゃないかなとか、なんかいろんなことが自分の中であって、今はものすごい楽しいし、自分に合ってると思ってます。その漬け地は何が入ってるんですか？こちらはかつおだしと酒とみりんと薄口醤油です。最近ものすごい思い入れのあるネタでずっと3年ぐらい火入れと漬け込むだしをずっと研究してて、ようやく今年の10月から納得いく仕上がりができて、トータル350個ぐらいずっと仕込んで、お客様に出さずにずっと仕込んでたんですけど、大将の中でのハマグリのポイントはどこですか？ハマグリ自体のうまさでいうと、もうちょっとサイズ上げた方が、綿の感じとかさらに濃かったりとかはあるんですけども、お寿司としてのバランスを考えた時に、このサイズで綿の中心温度がこの温度っていうところが結構こだわりのポイントになります。目の前の掛け軸、はい、これは何て書いてあるんですか？こちらは幸運流水といいまして、あるがまま自然体ということで、相対の商売なので、お客様も自然体に、私たちも自然体に自然体で接客とかをできるようにっていう思いを込めてこういう商にしてます。ここが一番その中心に近い部分じゃないですか、三角の。はい、そうです。その下からでいうと、同じ赤身でもどういうニュアンス違いやっぱありますか？食べた時とか食感とか。食べた時食感は一番こちらの天パネの部分はすごく繊維質で柔らかい部分になっているので、はい、ここを出してほしいっていうお客様が結構いらっしゃったりはします。お召し上がりいただいているコースに関しては、マグロは3貫お出ししてます。色のツヤがすごいですね。やっぱでもこの赤シャリが合いますね。そうですね。特に一番もちろんうちのシャリフォーカスしてるのがマグロのお寿司のところなので、シャリがまたちょっと温度が上がって、マグロの時はもう一番温度上げて、赤身中トロトロと握るようにしてるので、いやこの赤身は10貫食べれますね。ありがとうございます。軽いんですけど、最後の方でちょっとやっぱ舌に残る余韻というか、妖艶な脂がほんのりだけこう香るというか、
デロンとしてる感じがなんかいいマグロっていう感じな気がする。醤油まとった感じがまたあざといぐらいに美しい。いわゆるバター的な油がじゅわじゅわと出てきて、はい、でもシャリがこのパワーもしっかりあるんで、赤酢の香りもあるんで、いい塩梅で受け止めてくれてる感じがして、この大トロとシャリの相性がすごいいいなっていう。ありがとうございます。蘭亭さんも含めてグループでやられてるみたいなところをちょっとまず伺いたいなと思うんですけど、はい、日本料理三つ葉はかなり古いお店なんですか？創業は私の祖父から始まってまして、もともと蕎麦屋で、ちょっと栃木県の北の方でが私の実家になるんですが、そこで蕎麦屋から出てきてますので、宇都宮で日本料理を構えてからは、約20年経ちます。日本料理三つ葉さん自体はもうなんですか、テーブルのいわゆる懐石割烹みたいな結構格式高いような感じのお店なんですか？そうですね、コース料理になってまして、カウンターも少しだけあるんですけども、基本的には個室でご接待とか会食で使われることが、はい、多いお店です。お魚をこういろいろ扱っていく時にやっぱお寿司が栃木県は好きな方が非常に多いのと、消費量が非常に多いというところでお寿司屋さんを出したっていうのは聞いてます。まず寿司割烹ってついてるところと、この蘭亭っていう名前の由来ちょっと気になるんですけど教えてください。中国の昔の歴史のところから取ってきてまして、実際にその蘭亭っていう館が中国にあって、そこはなんか貴族たちが集って知らない方たちとも楽しくお酒を酌み交わすっていう意味合いがそういう館が実際にあって、なんか蘭亭もカウンターって知らない方とも一緒に座るので、一体感のあるお客様が気負わず楽しくお食事ができますようにっていう意味を込めて作ったと、そういう名前にしたって聞いてます。肉割烹弁慶っていうちょっとお肉のすき焼きとかステーキが食べれるお店も系列店としてございます。全部宇都宮ですか？全部車で10分以内のところに全部あります。じゃあもう本当に王道の割烹があって、本格割烹があって、寿司割烹があって、肉割烹があって、その割烹の横展開がすごいなっていうかそうですね。全部開いて食感が残るように粗く吸ってます。うわ、何この質感。なんでこんな凝縮感あるんですか？小餅じゃない甘エビを仕入れてる、味が濃いところを仕入れてるっていうのと、はい、やっぱ吸ってるので、その分甘みとか旨みとかが結構出て。のぞみ、はい、山焼さんグループ、山木さんグループ、はい。いやうまっ。うまっ。もう2年前からですね、ウニはもう定番でこののぞみさん仕入れさせていただいてるんですけど、うちの海苔とシャリにはのぞみさんのウニが一番合うかなっていう。海苔も厚みがあって歯切れがあって、はい、でウニは冷え冷えでまさに寿司屋の高級ソフトクリーム。ありがとうございます。握りの締めですね。アナゴです。さすが蘭亭さんありがとうございます。でちょっとやっぱ繊細な感じというか、はい、油の甘さもあるんですけど、なんかでも全然繊質感がないんですよね。あえてもうアナゴ炊く時は一切風とか全部遮断して火が泳がないように一定の温度で本当に誰も通らせないようにしてかなりこだわって火入れしてるので、パリパリしてクリスピーな感じでもないですよね。そうですね。はい。でもなんかトロトロでもないじゃないですか。はい。絶妙な、なんていうのかな、これぜひ皆さんに食べていただきたい一貫の一貫だなって思いました。ありないですね。その種類が本当にうまい。カステラ風の卵焼きです。
ふわふわシュワシュワしてる。でもやっぱり見た感じでも粒立ちがすごいくっきりしてて、粒がやっぱ固めで炊いてらっしゃるんだろうなっていうのはすごい感じますね。いちご王国栃木のいちごですか。うまいいちご、結構食感ありますね。植木大将、今日は楽しく美味しい時間、そしてすごい贅沢な食体験ありがとうございましいやこちらこそありがとうございました。改めて寿司割烹蘭亭さんのこだわってらっしゃるところとか大切にされているところをぜひ教えてください。やっぱり一番こだわってるポイントは食材とシャリにすごくこだわっていて、大切にしているところはやっぱ来ていただいたお客様がもちろんまた来たいって言ってくださるのもすごく嬉しいんですけど、やっぱり今日はここでお客さんをお迎えしてよかった、今日もここでよかったって思っていただけるように日々一日一日ちょっとでも美味しくなるように頑張って。やっぱり日本の本当にトップクラスに美味しい魚ってこんだけ美味しいんだ、こんだけ贅沢なことなんだっていうのをなんか五感で感じました。まず、はい、本当に東京の中心の銀座のお店とかに引けを取らない、それだけいい魚がまず宇都宮に来てるんだっていうのが今日蘭亭さん来るまでは知らなかったんで、はい、親父さんのその仕入れの考え方も含めてとか、はい、いろんな仲卸の方とのまたコミュニケーションだったりつながりがどんどん増えて、はい、本当に全てのネタがオールスター級で、そこにまた14台含めたお酒のペアリングとかもやっぱ凄まじくて、こんなすごい店があるんだっていうのを今日知れたっていうのが寿司割烹蘭亭恐るべしっていうのを身に染みて感じました。1品目のセイコガニでもうやられましたまあそこから全てがもう蘭亭ワールドに引き込まれた、やっぱ素晴らしかったですし、つまみいろいろあったんですけど、やっぱクエの酒蒸しはちょっとやっぱり見た目はシンプルに見えるんですけど、相当一口一口が贅沢で、握りはやっぱこのシャリですね。そうですね、はい、シャリの硬さと赤酢濃そうな色をしてるんだけど意外と軽やかでパクパクいけちゃうっていう不思議な感じで、そこにやっぱピンネタがどんどん合ってくるっていうのは凄まじいお店だなっていう、ありがとうございますのを感じましたね。特にこだわってるポイントが刺さってよかったなっていうところがまず率直に嬉しいです。だから東京の方も東京駅からまず宇都宮駅で往復で新幹線でも1万いかないぐらいですよね。そうですね、交通費的には、はい、でちょっとタクシー乗って、だから往復1万円ぐらいで、このクオリティで、3万4万ぐらいのクオリティでいうと、下手したら銀座の本当にトップオブトップのお店行くよりはむしろ安く上がってしまうぐらいの体験価値があるというか満足度があるなっていうのは思ったし、でもまだ大将も植木さんもね31歳ですか。そうですね、今年で31歳で職人の未来としてはすごく末恐ろしいなというかいろいろ熱心でね、今日も東京含めて食べ歩きも結構されてらっしゃる方っていうのも今日いろいろ情報を聞いたので、はい、なんかこれからいろんな要素を取り入れながら、あとも仲卸の方が素晴らしい方多いんで、そうですね、なんかどんどんパワーアップしていきそうだなっていうのが、ありがとうございます。なんか今後どうなっていくんだろうっていうのがすごく楽しみで、なんか次世代の北関東の職人としてはすごく楽しみな方と出会えたなっていう印象が勝手ながらあったんで、本当に美味しいお任せ、あとお酒、はい、素晴らしい体験本当に今日はありがとうございました。こちらこそごちそうさまでした。ありがとうございました。